はい。お待たせしました。大悟です。ちなみにですね、さっきと同じようにですね、時々効果音で猫が鳴きます。はい。にゃーん、にゃーん。という感じでございますが、はい。あれにゃーんが来たな。にゃーんが来たな。うちのにゃーんが来たな。君の鳴き声の方が可愛いよね。君の声を録音して効果音にしようかね。あ、そう。カラーが取れました。みこさんです。むぎゅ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 。かわいい。ごめんごめん。